この子の名前を未来と言います。男の子です。いつもご機嫌で社交的な子。みんなに笑顔を振りまく未来に。お父さんとお母さんはもういません。とても人懐っこい青色の羽のお父さんと、私のことを怖がる白い羽のお母さんとの間に、可愛い赤ちゃんが誕生しました。お母さんは子供を大切に育ててくれました。私が近づきすぎるとお母さんにストレスがかかるので、しばらく様子を見ました。少し子供が大きくなった時に巣の中を覗くと、子供の様子がおかしかったのです。発育状況の確認のため子供を取り上げてみると、足に力が入らずうまく立てない状況でした。この子が動きやすいように柵のあるお家に変えました。とても元気な子でよかった。この子を未来と名付けました。お家が変わってもお父さんとお母さんが来てくれて、未来のお世話をしてくれました。しかし、大切に子育てしてくれていたお母さんの体調が悪くなっていったのです。順調に大きくなっていった未来。お家の中を動き回って元気いっぱい。お父さんも未来のお世話をしてくれて元気に大きくなりました。未来が大きくなるにつれ、体調が悪くなっていくお母さん。それでもお母さんは未来のことを見守りました。未来が巣立つまでずっとそばにいてくれました。そして未来が元気に巣立ちました。お母さんは子供の巣立ちを見送った数日後、天国に旅立ちました。それから優しかったお父さんもお母さんの後を追うように天国に旅立ちました。大好きなお父さんもお母さんもいなくなった未来は私に甘えるようになりました。しかしこのまま落ち込んでばかりではいけないと、持ち前の明るい性格を生かし未来は行動に出ました。それはみんなに話しかけたのです。他の子は未来の圧に圧倒されていたけど、徐々にお話を聞いてくれる子が増えてきました。みんなと動きが違うので、ちょっかいをかけられることもありました。けど、すぐに仲直りしてお友達になりました。こうして未来は家族の中に入ることができて、明るく社交的な未来にみんなが集まるようになりました。それと体にも変化が起こりました。足が弱く開脚気味だったのが、筋力がついてきて、だいぶみんなと同じように立てるようになってきたのです。立派に大きくなった未来。私と一緒に遊んでくれたのですが、未来が1歳になった時、私に近づかなくなったのです。なぜかというと、未来に好きな女の子ができたのです。凛とした女の子、そういうところに惹かれたのかもしれません。未来は女の子にべったりくっついていて、女の子も未来を頼っていました。女の子は巣を見つけて未来との間に4つの卵を産みました。未来は女の子の心配をして寄り添ってくれました。今は亡きお父さんがお母さんにしていたように、お父さんもお母さんも
天国で見守ってくれていると思います。未来の可愛い子を期待して、未来の明るい未来を願って。この夫婦のお話は次回へと続いていきます。